あんまりくっつかないで。私がそういうの苦手なの言ってあるでしょ。腕を組んできているのも、体を寄せてきているのもそっちだろうが。私からはいいの。でも、あんたから少しでも寄ってきたら怒るからね。むちゃくちゃ言うなよ。ちょっと、あんまり汗かかないで。少しずつ地道に知っていくしかないな。ねえ、聞いてるの？さっきからこっちに寄りすぎだって。ああ、すまん。もういい。もういいよ。一人で帰るから。おい、大丈夫なのか？あんたがやたらおせっかい焼くから、好きにさせてやろうと思っただけよ。一人で帰るくらい。大体なんでそんなに世話を焼こうとするの？あんただけじゃない。この里のみんな、どうしてそんなに。こんな抜け人同然のことをした私なんて放っておけばいいのに。私はずっと一人で生きてきたの。誰も必要なかった。これからも必要ない。俺は、どこへも行ったりしない。どうして、どうしてそんな優しいの？ずっと一人ぼっちだって、諦めてたのに。諦められて、いたのに。みんなに優しくされると、また一人でいるのが怖くなる。一人でいるのが怖くなってから、もしみんないなくなったら、最初から一人ぼっちより、もっと怖い。そのために、俺がいる。もう誰も失わせたくない。失わせない。そう思ったから、俺は立ち上がったんだ。いつまでも目抜けではいられない。響き、俺についてきてくれ。俺はいなくなったりしない。
俺が失わせやしない。ふん。あんた、私以上の方言癖ね。そんなことできるわけない。そうかもな。だが、いつか信じられるようにしてやるさ。